一日密着前半見てない人は前半から見てね。では後半スタートしたいよまさかベッドの上におるとは。今何してんの？ああ、今日何？今何してんの？知らんか。イラスト描いとるかなって思った。もう描き終わった。終わった。うん、もう完成したから完成ってかもう飽きちゃった。スタイル描くのめんどくさくなったから諦めた。あ、そう。途中でそう。今から。ちなみにこんなめっちゃ中途半端なとこで終わった。じゃあ、イメが描いたイラスト臭いが臭くなったから諦めた。もうなんかこういうのってさ、買い取るときはさ、うん、いい感じって思ってさ、おーってペッて見ると、うん、なんかバランス悪いなとかない？なんか口もな、まあ、その口は最初からないけど、うん、なんか口の位置が定まらなくて、ここでいいやもういいやこれで、ね、めんどくさいからなるほどね。なんハートのブルーロック、そう、ハートのスタッフが違う。何？ブルーロックブルーロック、うん、読む一巻からあるよ。いらない。一巻はちょっと別にありんけど、いらない。おやすみ。見る？見る？23巻まであるよ。今日のご飯はナスと豚バラ、エビとブロッコリーのスープもあるよ、中華サラダも作っちゃう。その前にここに来て。時間がないくせに。最近の購入品紹介、おもちゃんのリボンいっぱい買ったな。これはキャンダナさん、これは届きたてほやほや。おもちゃんのお洋服、リュクスバーディーさんで春のね新作で出たワンピーなんだけどさ、これのピンクを買ったの。めっちゃ可愛いと思って、で紫も買っちゃったの、色違い。そしてもう一個リュクスバーディーさんで予約してある服があって、それと合わせて着ようと思って買ったブラウス、かわいい。30分ぐらいしかご飯作る時間ないのに余裕ぶっこいて購入品紹介しちゃった。あ、そうそう、最近さ、まだまだ喋りたい。最近さ、アクリーっていうさアプリがあって、それでさ作ったの、おもちゃのアクスタ。本当はねかたどってこうやってできるんだけど、これなんかこうちょっと厚みもあってこのままなんなら立っちゃうのね。これ若干歪んでるからあれなんだけど、ほんと立つの、こうやってこういう感じで見える。だから、あ、四角でいいやと思って四角でオーダーしたんだけど、なんか高さがちょっと高すぎてすごいなんか不安定になっちゃうから、もうなんか次からは台になるやつも、言ってダイソーとかにも売ってるけどね、こういうの立てるの。これちょっと曇って見えるのはあの保護フィルムが貼ってあるからなんだけど、めっちゃ可愛くない？アクリルスタンド自分で作れるんだよ、よくね。はい、じゃあ作ろう。ブロッコリーのスープから。そういえばさ、メロチさ、ふるさと納税やってるんだけど、税金対策で昨日さ、ふるさと納税でさ、毛ガニちゃんが届いたわけよ。すごいよ、動いたまま届いて、しかも結構でかかった。岩手だったかな。毛ガニってさ結構高級なカニじゃん。そのくせさ結構ちっちゃいじゃん。違うの、めちゃめちゃ大きかったの。ふるさと納税どこでやってる？メロチはね、ふるさとチョイスでやってる。何頼んでる？メロチはね、カニとかね、あと牛タンとかね、ステーキとか、あとマスカットとか頼んだっけな。もうさ、お取り寄せにハマってるメロチにしてはふるさと納税最高。まあでもふるさと納税だから結局まあ割高だけど、まあ後々払う税金考えたらそっちの方が得やからやっとるだけなんやけど。メルツめっちゃどうでもいいけどさ、昔ラーメン屋でバイトしてたからニンニク剥くのまあまあ得意ニンニク剥くのに得意もクソもあるって思った。やんな、得意ないよ。よし、さ、そういえば、メロチ、こうやってさ、ご飯作りながらさ、喋る系だから、喋るけどさ、すごい思うことがあって、あのメロチの YouTube に限らずね、コメント、いろんな、なんかまあ Twitter でもいいしさ、他の人の YouTube とかでもいいわ。なんでもいいんやけど、誰かがコメントするやつに、やばいっていうコメントをするやつ、ちょっとイラってするんだけど、わかる？わかってくれる？え、でもメロチのコメントにもたまにあるの。やばい。
どうやばいのかが分かんないっていう。それはリストして書いてるやばいなのか、やばい可愛いの方のやばいなのか、やばいってどっちのさ意味もさ持ってるじゃん。いい意味でも悪い意味でも捉えられるじゃん。だからやばいだけ書かれてるコメント見るとちょっとイラってするんだよ。バカにしとんの、それとも褒めとんの、どっちと思ってる。これあのメンス YouTube のこのコメントに限らずな。だからやばいっていうコメントを書きたいときはどうやばいのかを書きましょう。伝わらんよそういえばまだ使ってないからわからんねやけど、最近さダイソーにさ粉ポンがあんまり売ってないっていう話をなんかの動画でしたと思うんやけど、ほんでアマゾンに粉ポンの代わりになるものがあって、粉ポン、これもな鼻に詰める形になっとって、しかもメンソールなんさ。でもダイソーに売っとるあれは確か12個入りで110円なんや。これな30個入りで450円かそんなもんやった気がするんさ。やっぱちょっとなコスパは悪いけど、なんかもうマジで売ってへんけど、これがないと生きてけへんっていう人なんかこれも売っとったよ。あれもメロッチまだ使ってないから、これどんな感じかまだちょっとわからないけど、先にダイソーのを使ってからね、なくなったらこっち使おうと思って。あんまり見えへんけど、エビとブロッコリーの見えるか、わかめとキュウリとトマトの中華風サラダ、これをね作る。あ、トマトまだあったっけ。もう生きてない。トマトあるわ。なんかトマト、うん、トマトか。メロちゃんはトマトとか好きなんやけど、ブーちゃんがあんまり好きじゃないんかな。でもメロちゃんは気にせず出すけどね嫌いな感じでおったら変色になってしまうから、いやこっちは一応なバランス考えて作っとんねやから。ビューもヘメも、あーあー最悪上等のに。リュウちゃんも姫ちゃんも割とまあ何でも食べれる子なんよ。それはやっぱりね、ちっちゃい時からいろんなものを食べさせて、嫌いってなったら、あ、うん、じゃあ食べやんでいいよってなるんじゃなくって、それでもやっぱりね食べささんとね、メロチはあかんと思う。だからうちんちのルールは二十歳になったら好き嫌いしていいよっていうやっぱね、ご飯もいろいろ食べれた方がいい。なんかあれ嫌いこれ嫌いって変色しとったら、フレンチとかさ、ちょっといいとこいいお店行った時ってさ、なんじゃこりゃっていうもんが出てくるけど、やっぱ残したりすると失礼やん。だから普段から何でもそれなりに食べれるように、やっぱこれはね親がねしてあげやんと、あこれ嫌いなんじゃ食べやんでいいよだなんねすると何でも食べる子にならんから、目安は食べさせた方がいいと思うよ。吐くくらい嫌いなもんはもうしょうがないけどな。目安はな、小さい時はね人参が大好きやったけど、今まで食べたら吐くんよ。嫌いな食べ物何？野菜野菜なん、うん、ごめん野菜、はい、姫できた？先に食べれるもんから食べて、はい。時間なくなっちゃうよ。置いとくよ、持ってってね。納豆は？いらんの？あとな、米とメインのこのこれだけ。なんさ。うん。これめっちゃ好き。美味しい？うん。これめっちゃ好き。おいしょ、おいしょ。何したの？みーちゃん、ママさ、今からお風呂入ってくるわ。ママ、お風呂入ってくるで待っとってくれる？え？分かった。待っとって、お利口に。何しとっていいよ。何しとっていいよ、おもちゃん。ってことで、今からお風呂に入ってきます。見て、このこれを外す時の粘着力の強さ。
でもこれがないと生きていけない。なんか水をちょっとなんか含ませたりするとちょっと取れやすくなるよってコメントでいただいたけど、このままお風呂入っててちょっとつけてさやったけど結局あんま変わらんくて。でもめっちゃ思った、これさミスって、これを貼る前に化粧水を塗ってしまった時があって、化粧水とか乳液とかで、わーと思ってちょっと軽くタオルで洗ってピッて貼っただけやったらピューンってなんかなんなら貼り付かんみたいな、くっつかんみたいな感じになったから、これワンちゃんなんか乳液とかこうやってなんか塗りながら剥がしたらシュッて剥がれるかなとも思うんやけど、めんどくさい色買っちゃってもういいや。なんか痛いって言っても強力なガムテープを剥がすときぐらいのああいう感じの痛みな。でまあ全然耐えれるからこのままでいいかなみたいな感じ。風呂に入ってくる。はい、やっちゃっやっちゃー、今だけ掃除かけちゃう。おもちゃん、ママさ今からご飯作るわ。おもちゃんのご飯作るわ。待っててくれる？おー、待っててくれる。おもちゃん後で遊んであげるからね。やっててー。これはおもちゃんのご飯をね、途中までドラえもん終わった後に作っといたやつ。さあ続きをやります。ほら、おもちゃんのね、先にやっちゃわないと冷めるまでに時間かかるから、もうね、炒めたらいいだけにしてある野菜とお肉。さっき洗い物終わった後に切っといた。こんにちは。こんばんメロだね。こんばんメロやったんだよ。ということでですね、今日は一日密着ということで、こっから仕切り直すの？俺の一日密着が入るわけです。半日密着じゃん。もう半日ってか、そもそも半日もないよ。ないよね。仕事から帰ってきまして、お風呂を入りの、まあ、今日はね、二人ともね、塾なんで、今日はねっていうかね、毎週この日はね、夜はね、二人なんです。そうだね、二人でご飯食べる日なんで、二人でディナー食べてる、それだけ。以上。じゃあ俺ドライヤーしなきゃ。掃除機まだか、掃除機かけたよ。はい、です。ちょっと久々のブーちゃんの登場だから、ヘルシー、ちょっとここで株を上げてあげるね。ブーちゃんはお弁当をね、作ってあげた日は、あの絶対にね、あのお弁当ありがとう、美味しかったよって言ってくれるの。何々が美味しかったとか、なんかこうちゃんとね、そうやって言ってくれるからね、お弁当作りがいがある。みなちは大優でしょ。言わんな、逆にみんな。いやー、なんかそれがさ、やっぱ当たり前って思っちゃってる人もいると思うよ、うん、やっぱ。でもね、何事も当たり前って思ったら終わりなのよ、うん、当たり前にしてくれるのはね、うん、誰もいない。だからね、洗濯とかもブーちゃん夜ゲームしちゃうから、できない時とかさあるんだけど、そういう時もなんかちゃんとね、終わった後ね、ゲームありがとう、うん、終わってない時も言うけど、はい、途中トイレ行ってとか、やっぱなんかありがとうって大事だね。一言あるのとないのって違うね。全然違うよ、多分。それが多分あの積み重ねなのよ。だからそのありがとうとかもなく、毎日毎日こう積み重なっていくと、爆発するんですよ、ね、爆発するかもういいやってなってるから。あ、そっか、もういいやならいいけど、どうでもいいやってなったらもう終わりやで、うん、今日、花粉どう？やばい、今日朝飲み忘れてさ、薬これ平手が持ってるから。あ、杉は確かにちょっと収まってる気がする、うん、なるほど。けど、ヒノキはマジで、うん、最悪だね、うん、日本人のさ 40% かな、 30% かなが花粉症らしいよ。そうなの？花粉症じゃない人って本当にさ、花粉症の人の気持ち分かってないよね。分かんないと思う。なんかさ、私さ、コメントでさ、鼻にさ、あ、これして動画出すのどうなのって言われたけど、よくね。出てくるんやもん、しょうがねえじゃん。刺さないで、やってらんない。もう鼻水垂らしながら動画撮ることになるけど、なんか普通会社行くって考えると鼻栓してやりませんよね、仕事みたいな。あ、今の時代ね、やってるかもよ。だってマスクの中見てみ、
絶対ティッシュか鼻ポン詰めてくる。絶対詰めてるでしょ。え、もうだって無理だもん。薬だけじゃさ効かないもんね。薬飲んでるけど、これもたまにしかつけないからな。ああ、まあ世の中にはいろんな人がいるんだね。そういえばさ、メアズさ、ダイエットしてるダイエットしてるって言ってるじゃん。何をどうダイエットしてるかってさ言ってなかったなと思って。これさ、みんなにはさモチの論で見えてないけど、メアズ、あのあれ履いてるんだ、グラマラスパッツのさ、メディカルケアシリーズってやつ知ってる？これはグラマラスパッツ。グラマラスパッツってさ結構さ有名で、着圧系のやつで、でさここまであるからこれ今履いてるんだけど、ウエストとかも作ってくれるみたいな。とりあえずメロチはあのプリベロちゃんの服が普通に着れるぐらいまで戻したいわけね。でこれ履き出してしばらくして、この間また久々に履いてみたら前よりは普通に入るようになったから、おっ、ガラガラしてすげえと思って。でただこれすごいおすすめなんだけど、注意点があって、めちゃめちゃ履くのに苦労するというか大変で、これ履いてしまえば全然すごいフィットしてていい感じなんだよ。ただ履く時とかがすっごい大変で、見せたい、ぜひ。やばくない？これこことかもそうなんだけど、ネイルしてるとこう着圧すごいやつをこうやってグッて上げる時にやっぱどうしても引っかいちゃうんだから、こことかもすごい破れちゃって、よっしゃと大変なんだけど、脱ぎ着がね。ただこれはお、いいなって思って気に入って履いてる。もうちょっとこれ履き続けたらプリエラちゃんの服もうちょっとすんなり入るかなっていう希望を託して履いてます。なんでその着圧系いいの探してる方はぜひ一度お試しください。概要欄に貼っときます。こういうのってさ、メリットもあればデメリットもあるから、ちょっと目のせいはデメリットも一緒に伝えたい。ネイルある人は気をつけて。あとね、履き心地もすごくいいよ。メロチさ、服とかの素材とかに対してもすごい敏感で、そんな敏感なメロチが履いても、あ、すごい履き心地いいって思うやつ。違うやつも何個か履いたことあるけど、なんかちょっとチクチクするなとか、何回か履いてたら、とか、なんだろう、洗濯とかで毛羽立ってくるのかなんか知らんけど、ちょっと心地悪いなみたいになってきたりするんだけど、これのもうすでに何回か洗濯してるけど、全然着心地は変わらずって感じ。なんかさ、やっぱさ、いいなって思ったものはさ、共有したいタイプだから、ご飯を作りながらっていうタイミングで言ったけど、気になった方は概要欄に URL 貼っとくね。え、ダス、できたよ。え、待ってる待ってる待ってる。おーちゃん、ご飯できたよ、おーちゃん。今日のご飯はこちら。ここ。焼きナスと、これ牛肉の炒め物と、ここアスパラと人参と小松菜、卵炒め3品でございます。おもちちゃん、うちで一番飯食うの早いのおもちちゃん。おもちゃん爆速だからね。おもちゃん、おもちゃん、お座りして。じゃあお座り、お座りだよ。まだだよ、待てだよ、待てだよ、おもちゃん。おもちゃん、お座り、バレるぞ。まあ、お座り、待て待て、おも待てだよ、待てだよ。よし、出てないよ。よし。おいち？おお、早いね。いただきましょう。いただきます。キュウリ。そらキュウリやろ。こちら、ふるさと納税で届いた毛ガニ。最高のカニです。うまっ。なんか思うんだけどさ、うん、長くさ、うん、付き合ってる多分カップルさんもいるやん、うん、夫婦でもいいけど、何をするんだろうな、毎日何をする。そうそうそう、でなんかさ、街中歩いてさ、ちいちゃんばあちゃんとかでさ、うん、お手手繋いで歩いてるばあちゃんにしてるやん、すごい微笑ましいやん。微笑ましい。どうだったらああいう風なんだろうなと思って。ね、うちらなんて外で歩いてても手繋がかんの。ん、違うよ、だってさ、手繋ごうとそげてくるでしょ。うん、違うよ、そもそも歩くスピード合わせてくれないから手つなぐの。え、いや、まあ、子供に合わせてるからね。リュウちゃんとブーちゃんすごい二人でサッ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 ていくので、メロツと姫はすごい後ろをね歩いてくっていう。まあ本来男の人はやっぱ女の人の歩幅に合わせなきゃいけないんですけど、なんやろね、難しい。だからメロツ言ってるよ、リュウに、ちゃんとな、女の子にな、歩くスピード合わせろ。分かった、でもそれは子供がいるから今。
8年後にはワンちゃん2人かもしれないわけよ。恋ピギ。そしたら手伝えたかもしれない。子も抱いてるかな。別の子もなるじゃん。歩幅関係ないんですよ。うんちゃん、カニ食べる？おいで。これうめえな。うまい？なんかあれみたい。ポン酢っていうよりも、うん、夏の酢に使うね。本当？味噌一切入ってないよ。そうなん。うん。だから最近の今朝の夜の MV はね、トマトチーズミートボールみたいな。あれね、クックパッドに載ってるルンママさんのミートボールのトマト煮っていうね、スクレッポが1300ぐらいあるやつなんだけど、これめっちゃ美味しかったよね。めっちゃうまい、マジでうまい、ね、これ超美味しかったんで、ぜひ作ってみてください。料理するの楽しいよな。料理、うん、料理嫌いなの。これどこかな、俺の家具自分料理好きなのよ、僕は。ただ、スイーツは苦手。多分1週間ご飯作ってって言われたら1週間ご飯作れる。大大変だよ。休みだったら、ちょうどね。休みで、で今週1週間ご飯作ってねって言ったら作れる。男料理になるけど。もう4月で。どうするよ。3分の1終わったぞ。終わったぞ、終わるよ。嫌だわ。誕生日迎えたくないもん、今年。そのうちブーちゃんも、俺永遠の二十歳とか言い出す？それはないけど、多分若作り頑張る。若作り頑張んなくても多分でも老けないけどね。あんま老けてなくない？この7年で老けましたか、僕。うん。ほら見てみ？ 23 歳の時の自分の写真を。俺あんな顔撮れないもんね、もう。なんか最近ジュデルするとマジで漏れなくてね。だから、久しく自分の顔を撮ってない。めっちゃも。な、見なくくん。クリクラ漏れねえし、もう。でもさ、まださ、仕事柄さ、自撮りがそんなに必要にあるよ。まあ動画だけだよ、ね、だサムネ、サムネ、サムネとかもさ、あ、これ絶対いい角度やんって撮ってさ、うん、見るやん、全然向いてない。わかるマジで写真撮るもんな、うん、YouTube 以外のさ、いろんなね、うん、あれでなんか投稿したりするやん、うん、インスタとか。ダメ、うちの自分の写真あんまりない、前に比べて。おもちばっかりする。おも、おもばっか、おもか姫ばっか。写真性悪いからな。でもそう、おもちゃんね、あの実物の方が可愛い。なんか写真で見るとちょっとなんかブブブモリアンって言おう、うん、モリアンな思うわ。写真はフリグラだからマジでモリアン。絶対モリないと気持ち悪くなると思うよ。実物がいいって一番いいよな。てかさ、この話の流れからいくけどさ、あのめちゃめちゃ加工女子いるじゃん。加工してる女子、めちゃめちゃ加工してる女子、それをインスタとかそういうのに載せてる女子、うん、なんでさノーマルカメラに突然出てきたりするんだろうね。なんかメロってさ結構さ可愛い女の子見るの好きで、可愛い女を探したりするの。 YouTube とかでしょ。あ、そうそう、え、この子かわいい、え、 YouTube やってんの、ピ、え、全然ちゃうやんみたいなさ。これやろ、これやろ、もうよく出ちゃうんちゃう。あ、インスタライブとかさ、うん、TikTok ライブの格好つけれるじゃん。つけれるけど唯一つけれないのが YouTube なの。YouTube に出てる人は何でもいいの。インスタ別にいいんだよ。インスタとかに載せる写真別にノーマルカメラ撮ってもいいんだよ。変わんねえんだもん。なんならこっちの動画の方がガチついで。その逆パターンってことでしょ。なんでそんなゴリゴリの加工の写真を載せてるのにもかかわらず、そこで収まっとかないで出ちゃうのかなって思って。それだったら夢与えとけれるじゃん。私可愛いわよみたいな。わかるわかるけど、そもそもあんま信用してないから。ツイッターでも流れてきたもんな、インスタグラマーの実際の姿。うーん、 TikToker のなんかノーマルで撮ったやつとかなんかそういうのもあるよね。そうそうそう、逆にその加工技術を教えていただきたい、僕に。俺もそれで載せたいもん。でも加工したところでじゃん。だから加工したところなんだよ。おいちゃん、パパ見て。おもあ、いいね。おも、おも、前まで撮る。じゃあ洗い物するぜ。あ、作った。今日昼にさ、姫ちゃんにさ、ローストビーフクロワッサンサンドを作ってあげたの。その時にローストビーフがね、ちょっちょだけ余って、これ夜にレタスでも細かく切ってサラダにしようって思ってたんだけど、ローストビーフの存在忘れてた。まあ、賞味期限だからね、言うて。最近光熱費が大変高いですね。皆様のお家はどうですか？うちは電気代がやばいです。ここ最近で一番高い時で7万円ぐらいいきました。やばかったよ。やばい、マジでびっくり。
バカ長い宮殿に住んでるわけでもないのにさ、こんな普通のさ、平屋のさ、1階建ての家で、なんでそんな行くんやろな。リトル？俺リトル。できればブーちゃんなんかちょいちょい人の話聞いてへんくってさ、ブーちゃんが洗濯機でなんかコタコタさしたからさ、ブーちゃんが呼ばそうた時にさ、何そんなって聞いてきた。ブーちゃんそれに答えとんのに仕方してそそくさとさ違うとこ行きやがって。なんか俺の中で多分解決してるいやいや、ほんで後でこうやったんやろとか言って言った答えが全然違ったやん。全然全然解決してね。呼んでる呼んでる。忘れてた。どんな？すまんすまん。あ、そういえばこれ、よかったよ。ありがとうございます。このゴムのね、なんか蕎麦よくね、こう水ちょっと含ますだけで、ここの油汚れがね、落ちるっていうやつ。これ有吉ゼミだっけかなんかで紹介されてて、真似して買ってみて使ってみたら良かったでございます。完了。まだ行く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 。まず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 。おいちゃんおいちゃん、何しに来たん？マカロン食べに来た。硬いかな。やめ。どう？いける？いけんことはないけど、うん、ちょっと早かったかな。ちょっとサクな感じのマカロンになっとる？うん。サクしてる。これこれで美味しい。ああ、これこれで美味しい。夜中にひっそりとさ、台所でさ、隠れて食べる主婦みたい。ちょっと硬いよ。うん。うまっ。うん、チョコ美味しいな。うん。やっぱ塾でな、頭いっぱい使ってきたから。うん。待って待って。うん。うん。糖分いるやな。うん。ひめちゃん。何よ。これ1個目です。2個目です。何ですか？1個目です。気のせいです。記憶は消えました。うめぇ、ちょっと硬いかも。おいしい。
うん。うん。今日は2個。食べていいの？いやいやいや。ママラスカルでいいもん。りゅうちゃんお風呂出たん？あご長い。りゅうちゃん今日一日密着動画撮っとったんやけど、うん、もう後半戦やね今。うん、どうしたん？塾行ってたんで。春季講習プラス通常の塾で。りゅうちゃん HC やな。え ？HC やな。ハイグレード？違うわ。HG？ うん、HG。わ、考えてる考えてる考えてる。でも面白いことが思いつかん。あー、頭の回転遅い。いや、違うね。HG 自体がそもそも何かを考えてる。あー、ハゲ。リュウはな、ハゲなんじゃない。デコが広いだけや。そうやで。ちっちゃい時の写真見したろ。デコ広いぞ。それか DL。デコロング。デコラージや。あ、ラージか。すごいデコ。やばい。やばい、めっちゃつま先座って似とるよ。そこ？もう一回その顔して、せーの。もんちゃん引っ張り合いくれ、頑張れ。全然引っ張るけど。ちょっとほら早くしてよ。ちょっと一個ママのちょっとやるよ。自分でやる。え、やってみて。おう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 、以上。おい、いや、あごの見とるから。塗った、はい、塗ったろ。大丈夫です、そうやん。普通なんか入るよ。低すぎん塗るとこ。そのブルンブルンの唇にも塗りそうな勢いやけど。これ乳液やから、こうやってさ、そのままお肌に伸ばしてくれよ。はい、オッケー。さ、寝よ、りゅうちゃん、早く寝よ、りゅうちゃん。ああ、うちそういうの大丈夫だ。オッケー。ちょっと、はい、今から何すんの？寝るけど。え、普通に今日疲れたから寝るけど。あ、そうな。今日は、はい、で明日はリバース。明日何？明日の予定教えたって。明日の予定、うん、春季講習。イエーイ。明後日の予定教えたって。春季講習。やったな。あ、地獄ね。さあ寝るか。うちそういうの結構なんで。あ、いい、はい、うつうの間に合ってます。本当？なんか一人での寂しいかなと思って。大丈夫、いいの？うつうの間に合ってるんで。な、ちなみにさ、うん、今日のさ、うん、お弁当のおかずでさ、うん、一番美味しかったのは何？あれや、卵焼き。うせやろ。卵焼き、うん、え、何が自信あった？自信はどれもあるけど、うん、あんまり食べたことがないかなって思ったのがエビとブロッコリーのやつ。あ、確かに俺あのチーズが入った、あれ無理や、苦手やったんやけど。何？チーズに挟まった、うずら、ベーコンに巻いて。そうそう、あれうずらやで。あれなんかチーズっぽかったけど、うん、あれな、うずらの卵にベーコン巻いて、うん、あのベーコン巻いたとこにチーズがあるの。うん、チーズなくして。でもさ、リュウがさ、今日一番美味しかったって言っとった卵焼き、あ、チーズ入っとった。ハムチーズやで。うん、知っとる知っとる、うん、でも美味しかった。うん、でも美味しかった。卵焼きやっぱうまい。じゃあおやすみ。うん、おやすみ。おやすみ、ゆうちゃん。おやすみ、寝るの大丈夫なの？おやすみ、今日もお疲れ。じゃあ最後、親戚の皆皆様に、うん、イケメンな感じでおやすみ。はい、おやすみ。ぶっさいく。あれあれ、何ですか？あれ、もう寝るの？姫ちゃん、ニーネーしゅんの？うん、何？あれ、何、起きとってもいいの？あれ、起きとってもいいの？姫ちゃん、今日の週はしないの？始まった。今日の週は寝る前に車に。え、夜のルーティーン。
あ、待って、洗濯終わったから一旦洗濯をしてくれ。姫が？ママ。ああ。洗濯干します。早く夏になってほしいね。冬はさ、洗濯物が多い。ここ下着とか見えちゃうよ。え、下着とかはそっち。風邪ひいたかな俺。え、寒くないなんか。風邪ひいた？寒くないっすか。風邪ひいた？温めたろ？はい、大丈夫。そういうとこやで。キューテシアのそういうとこやで。どういうこと？それで温めて言えたら言ったらまたなんか。そういうキャラやん。だから実は俺の今の回答はどっちにしろさ、どっちにしろダメじゃん。アップ見てたら気持ち悪いって言うと俺やん。リオンがリオンだったらそういうとこやで。どうしたらいいの？正解ないじゃん。何をやっても不正解だそれ。もう八百長です。しょうがないよ、それ宿命なんやから。それは八百長って言うんだよ。はい、まあ、こんな感じで。じゃじゃーん、できたか。はい、じゃあまず昨日の復習から。人々、人々、家族、家族、住所、住所、お、出身地、出身地って何っけ、出身地やっけ。はい、誕生日、誕生日、これがさ出身やろ。うん、生まれるって、生まれ、それ生まれる、これが生まれると思う、うん、あ、じゃあこうでも、はい、正解。いくつ、いくつ、これいくつとか、年齢の方は顎の下。ああ、年齢、確か年っていう、あ、そうや、年やな、うん、趣味、趣味、特技、特技、うん、これ特技、うん、特技、特技、はい。じゃあ今日の詩は仕事、これ仕事、仕事。はい、それ仕事、仕事。はい、じゃあ春、春、うん、春、夏、夏、秋、秋、冬、冬、うえー、正解。松、松は松、松、うん、松これか、うん、そう、ちょっと、あの親指を弾く感じからの待って、待って、うん、ください。だけ、今から、今か ら, から今から、あ、こうか、うん、そう、今から、今から、うん、こっちの手はそのまま、今から、うん、はい、じゃあそろそろ寝る時間やから、うん、動画を見てくれてありがとう。はい、動画を見てくれ て, て, くれてありがとうございました。また、うん、ま, あ、ま, たまた次 の, 次の動画で、動画でお会いしましょう。しましょう。姫ちゃん完璧やな。いや完璧やな。やややろこれ。じゃあみんなおやすみ。花粉症。ママは花粉症。はい。ママは花粉症。君は花粉症じゃない。おやすみ、おやすみ、おやすみ。ママは今日は早く寝るつもりやから。そうなの、うん、じゃあおやすみ、おやすみ。寝ないの、ブーちゃん寝ないのじゃない、間違えた、ブーちゃんゲーム、やるやる、今日はやる。なんかこれさ、この光景何日か前にメルチ見たよ。でもね、今日はね、うん、眠くはない。この前もマジで眠かった。ゲームやんないの、やろうと思ってるんだけどね。数分後。じゃあマジで今日やる。見て、うちの可愛い子ちゃん。寝てるじゃん。もいちゃん。眠たいの？もいちゃん。おー、もいちゃん。かわいいよ、もいちゃん。もいちゃん、ママの声とかわいて。おもちゃん、おもちゃんにかまってほしい。
寝てやがる。ひっくり返りやがった。もう眠たいの？寝るの？じゃあいいよ、ママ一人で楽しむから。いいよ。眠たい時それするような。あ、かわいい。ということで、今から何をするかというと、パク。これさ、結構前にさ、案件で紹介したやつなんだけど、そっから目打ち、個人的に定期で買ってる。これもあと1個でなくなって、これなんか定期だからどしどしこうね、ちゃん、いや、ストックだよね、あれ要は。でもさ、これさ、なんかここをさ、3つに折ってさ、こうやってキュッて下の液を入れるみたいな感じだけど、でこれはうまくできなくってさ、ネイルしてるせいか、あの櫛で無理くり上げてる。なんか今はさ、乾燥プラス花粉症のせいで肌がマジでめっちゃ荒れてるからさ、こうパックとかねやるんだよね。ほら、おもちゃんがさ、シキシキしてくれるから、基本起きてる時は何も顔に塗れないから、もう唯一この寝る時にね、こういうパックとかしてスキンケアして、で朝起きておもに会う前に舐められてもいいように顔だけ洗って、おもちゃんおはようみたいな感じにしてる。もうほんとさ、手の乾燥とかもすごくて、でもちょっとなんかこうやってパックした後手洗うじゃん、ちょっとね、あの手の乾燥がね、こましになる。おお、起きてきたの、おもちゃん。寝てたじゃん、寝てたからパックしたのに起きてきたの。おもちゃん困ってくれやんだよ。じゃあ今からこれを、これをね、これしてる間見ようと。YouTube で著作権の都合上で音声流せないんで、映像だけで楽しむわ。まあ映像だけで全然楽しめるんだけどね。え、かっこいい。おーちゃん、おーちゃん、かっこいいよ。曲変わったじゃん。ナンシーガール。ナンシーガールだと思ってたら違うんだよ。ナーティーガールだっけ。めっちゃさ、前からそうなんだけど、タイトルが覚えられないんだよね。めっちゃこの、キンプリちゃん好きになる前が、平成ジャンプとか、キスマイでしょ？で、その前はカトゥーンでしょ？で、その前はクーちゃんか。って感じで、ファンクラブ入ってみたいな。好きみたいな感じだったんだけど、どうもタイトルがね、覚えれないんだよね。そして読めないっていう、結構英語のタイトル多いじゃん。英語苦手じゃん。読めないし、覚えれない。から多分梅内、このキンプリちゃんの DVD マジでめちゃくちゃ見てるけど、歌のタイトル当てクイズなんてやったら多分全然当てれないと思う。あ、この曲知ってるはいっぱいあるんだけど、この歌のタイトルが分かんない。ほんとクーちゃんの時からそうかな、結構タイトルが覚えれないんだよね。あ、このナーティーガールだっけ、それりゅうちゃんと姫ちゃん過去に踊ってみた出してるんで、まだ見てないって方は見てください。なんとこにあれはんないといけないから気づられた。で、シャネルちゃんの乳液、ちょっとまだね、おもちゃんにおやすみシキシキってしてないから、ちょっとあんまり口の周りのなんとこ、これも絶対これって決まってるわけじゃなくて、結構気分で、めっちゃめんどくさい時はもう平野がシェーブしてたやつ、これさ、顔とかにも使えるらしいから、保湿ミルクとかペペって塗るだけの時もあるし、とりあえず保湿されてたらいいかなっていう。それでスキンケアは終わり。みーちゃん、みーちゃんもうママ寝寝するわ。みーちゃんもうママ寝寝するわ。みーちゃんももう寝寝するわよ。
はい、ということで今回は春休みのチームロケ一日密着でした。今回ね、前編と後編に分けて出させてもらったんですけど、まあ、また後日アンケートを取るのでよかったらその時にね、いや一日密着は長くてもいいから1本にした方がいいっていうのか、前編と後編に分けて、まあ、30分30分ぐらいがいいっていうのか、前編と後編に分けてかつたっぷり1時間1時間ぐらいで出してほしいっていうのか、まあ3択かな。まあそんな感じでね、アンケートを取るのでよかったら回答のご協力メロメロです。ということでよかったらチャンネル登録と高評価。じゃあねよー。バイバーイ。